これでわかるエロイーズ。エロイーズと恋愛をし、アベラールという当時一世を風靡していた哲学者が男性の局部を切断されるという一大スキャンダルを巻き起こした事件がありました。さて、なぜそんなことが起こったのかご紹介していきます。フランスにエロイーズという勤勉な少女がいました。両親が早くに亡くなり、ヒュベールという叔父に育てられました。叔父は彼女を溺愛していて、最も教養のある娘だと自慢していました。その叔父と同じ司教附属学校に通うアベラールという神学・哲学の教授として名声を博していた人がいました。彼は学校に近いフュベールの家にエロイーズの家庭教師をするという条件で下宿します。アベラール39歳、エロイーズ17歳。年の差がある上にアベラールは神学者なので、叔父は何も心配していませんでした。ですが、神学者も人の子。エロイーズに惹かれていき、誘惑します。エロイーズの方も徐々に惹かれていき、二人は愛し合います。そして妊娠。それを知った叔父は激怒。お前は私の屋根の下で姦淫の罪を犯したのか。アベラールは彼女の叔父と和解するために結婚を考えます。ですが、エロイーズはこれに反対。結婚することによって、あなたが作り上げた高尚な思想に傷をつけ、あなたの名を汚すことになります。アベラールは他人の意見などどうでもいい。お前を自分のものにしたい。エロイーズはさらに反論。結婚すると日々の煩わしさに圧倒され、学問を見失うでしょう。と。当時、神学者、哲学者は世俗的なものに振り回されてはいけないという考えが強くあったようです。ただ、アベラールも諦めません。結局秘密の結婚をしましょうということで落ち着きます。ですが、叔父はもちろん不満です。公表してこそ面目が保てたのですから。そして叔父により世間にバレていきます。あの秀逸な学者アベラールが結婚した。姦淫の罪のせいで栄光を棒に振ったと噂されます。エロイーズはアベラールの妹のところで出産しました。アベラールは暴力的になった叔父からエロイーズを守るためにも彼女が修道院に行くことを提案。エロイーズは反対しますが、結婚の時のように結局はアベラールの言う通りにします。叔父には彼女が修道院に厄介払いされたという風に見え、さらに怒り心頭です。そして人を雇い、アベラールが寝ているところを襲撃します。なんと男性の局部を切断。これは一大スキャンダルになりました。アベラールにとっては身体的な痛みより恥という苦痛が大きかったようです。入院中、エロイーズへの思いから離れ、信仰の道を極めるように方向転換します。罪を犯した体の部分を失って償いをすることになるとは、なんと正しい神の裁きであろうか、と言っています。二人はそれぞれ別々の修道院で暮らします。ただ、エロイーズはそんな風に方向転換できませんでした。情熱的な手紙を送り続けます。その内容は、二人がかつて愛し合っていたことを思い出させるエロイーズの熱い吐息がそのまま伝わってきそうな手紙でした。私たちが一緒に味わったあの愛の快楽はとても甘美で、否定することも忘れることもできません。それはいつも私の目の前に現れます。眠っている時も、ミサでお祈りをしている時も。まさか修道女の口からこんな言葉を聞くとは、という感じですが、彼女が修道院に入ったのは信仰心からではなく、アベラールに言われたからだったので、純粋に彼女はただ正直な気持ちを伝えているのだと思います。それに対しアベラールは取り乱す彼女を神の愛で鎮めようとします。また、過去のことは情欲だったと語ります。前はとても激しく愛を語っていたアベラールがすっかり冷静になっています。振れ幅大きすぎです。虚勢されてしまったからなのか、屈辱の出来事を信仰心が救ってくれたからなのかはわかりません。気持ちを引きずってしまったのはエロイーズのみ。それから20年もの間、エロイーズの刺激的な手紙と精神的な愛に導こうとするアベラールの手紙のやり取りは続き、愛の往復書簡と呼ばれます。こちらが2人のお墓。ここでは一緒にいます。この2人の事件は後世に衝撃を残し、
多くの作家や画家が題材とし作品が生まれました。神よりもあなたに愛されたい。カトリックの国フランスで、また中世という時代に修道女でありながら神よりも愛に生きた女性、いかがでしたでしょうか。最後までご視聴ありがとうございました。